ついにモーターが始まりましたね。今回はナポレオンプロ X 家具槌ですね。火を司る我に挑むか。ストライクショット言わないね。炎よ、あれ、剣に宿りて敵を滅せよ。よいしょ。あ、ってことで鳴き声となんだったっけ、モンスターステータスをやってみました。皆さんもぜひね、5までして引っ張ってみてください。